ボギーチャンネルさん、ボイ、アンドロイドからキャス配信中、こんばんは、オン、https、おやじ戦隊ダジャレンジャーさん、お、毎度チルだ。はい、皆さん、こんばんは。平成31年。3月18日、ボギーチャンネル、ボギー大佐の言いたい放題のお時間なのですが、まあ大佐、ただいま本日はアヤンブンにあまりのご事情が発生したということで、まあ影武者の私ボギー中佐のドライブキャストということに相なりました。まあね、ボギー大佐の影武者はいっぱいいるので、あらゆるところに大佐の影武者は出没しますので、まあそういうことでよろしくお願いいたします。でキャスを始めるにあたりまして、皆様にお願いがございます。見ての通りコメント読み上げくんが起動しておりますので、挨拶回しはまあほどほどでお願いいたします。はい、でないとちょっと挨拶回りが追いつかないことになりますので、よろしくお願いいたします。あとコメント読み上げくんも起動してますので、卑猥なセリフは NG でお願いいたします。はい、というわけで、まあぼちぼち出かけさせていただきたいと存じます。はい、こんばんは、ゆうゆうです。中佐だ、楽天さん、皆様にお願いです。挨拶は一括運動にご協力ください。またコメントは節度を持ってお願いします。楽天さん、お茶、マサーキミヤキさん、ようちるだし、安全運転で行きましょう。では、まあまずちょっと小倉駐屯地にご挨拶をしてみたいと存じます。まあブラブラしながらちょっと雑談をさせていただきたいかなと思いますので、よろしくお願いいたします。まあ沖縄ではですね、なんか最近県民大会で1万人集まったって大騒ぎしてるみたいですけれども、まあ正直なんかどこでしたっけ、市の施設かなんかの資料を見ると1300人でしたっけ、収容人数が1400人でしたっけのところにどうやって1万人詰め込んだんだという指摘がありますけれども、まあ、それに対して誰も答えてくれる人がいないというのが悲しいところですね。はい、まあ、別に1万人集まってもいいとは思うんですけどね、まあ、実際集まりが1000人か2000人ぐらいだったとしてもいいと思うんですが、そもそも保守系の集会で、まあ、それだけ動員かけれるかっていうと、まあ、かけれないですからね。まあ、それがまあ左翼の何と言いますか強みなのかなとは思いますけれども、はい、そうですよね、ラプテンさん、どう見ても、まあ、人数的に1万人はサバ読みすぎじゃねってことは言えるとは思うんですけども、まあサバ読むのはいいんですけどね、それが既成事実になっちゃうことがね、言わないかなと思いますよね。はい、で何より、まあなんか正直に言えばいいんじゃないのとは思うんですけどね、私としては。そもそも集会で1000人2000人動員で集めきるって言ったら、それだけでもある種すごいことですからね。保守系の集会で真似できるかっていうと、そうも言ってられないですからね。その辺は左翼の見習うべきところじゃないのかなとは思いますけど、私は。はい、で実際問題、まあ、そうやって左翼の集会にそれだけ動員がかけれるということは、政治家の立場からすると美味しい宗教マシーンになってくれるということですから、それは左翼政治家が増えるわけだってやつですよね。こんばんは、あれ大佐はカータンさん、お茶バク10、マサーキミヤギさん、左翼を見習いたくはないな、カータンさん、おや中佐ではない、あ、カータンさん、今日はちょっと家やって影武者キャスト会になりました。では9000人から1万人はいたぞと豪語してましたね。うん、感覚じゃなくてちゃんと数えろよという話。星さん、
裏道走ってます、ただいま。はい、あえて裏道走ってます。そろそろ表通りに出てもいいですかね。楽天さん、大佐にとって月曜日は鬼のように忙しいので、今日なんか大佐なんかすごい休養が入ったみたいで、人生は裏道、申し訳ないというふうなことでした。はい、まあ皆様にはちょっと期待した皆様には申し訳ないんですけれども、米山君発言は注意しないと。はい、皆さん米山君発言、発動中は発言にご注意ください。ゆきんちゅさん、お茶、ゆきんちゅさん、こんばんはんです。今日は中佐のドラブリコキャストです。アットマーク聖一位太政大臣、聖一大将軍さん、隠密同心は自ら人生の裏道を歩んでますなぁ。南河内の端っこさん、不穏当な発言に注意。まあ、隠密といえば私ら影武者のことですからね。何せ大佐の代わりに刺される人たちですから、私らは。はい、はい、さて、ゆきんちさん、今日はちょっとどこへということなんですけども、まあ、最終目的地はちょっと若戸トンネルでも通ってみようかなと思ってるんですが、まあ、ちょっとそれまで高速通ってもいいんですけど退屈つまんないので、街中を通りつつ、まずはちょっと小倉駐屯地にご挨拶しつつ、城野の小倉競馬場を寄りつつ、ブラブラしてみたいと思います。サータンさん、不穏当や指摘者は注意。月白雪うさぎアットマーク聖一位太政大臣、聖一大将軍さん、それだと中佐殿死して屍拾うものなしですぞ。何でしたっけ、大江戸捜査網でしたっけ。南河内の端っこさん、アットマークユキと、まあ、ゼネラル我が命はがものと思わず部門の疑惑まで影にてご加盟以下にても果たすべし。まあまあまあ、まあ皆様コメントは仲良くでお願いいたします。ユキウサギアットマーク聖一位太政大臣、聖一大将軍さん、アットマークシーコロン BEIOWOLF013 層、それですな。はい、どなたかが城野の小倉競馬場を見てみたいって言ってた方がいらっしゃったので、まあ、ちょっと小倉競馬場のところ行ってみようと思いますね、まず。はい、といっても夜だから何もないですけどね。昼間来なさいって言われますよ。自衛隊の駐屯地行っても多分門営さんが立ってるだけだと思うんですけどね。はい、まあ大変なお仕事でございますから。まあね、先ほどちょっとサータンさん、競馬場誰もいないね。南河内の端っこさん、一週間前だと中佐にゃおさんと鉢合わせしてたかも。にゃおさんとって、そうなんですかね。そういえば、まあ、左翼の動員に関して言えばですよ。まあ、周票マシーンとして働くことができるっていうのを、まあ、案に示せるわけですからね。それが、まあ、ある種左翼の強みなんだろうなと思いますよ。まあ、ちょっと話変わりますけど、まあ、ある種それを思い知らされた例としてはあれですわ。最近ベルさん、キャス君、特別最近福岡の救う会の活動のちょっと会に会合に行ってきまして、ベルさん、キャス君、はい、覚えてらっしゃる方はくるくるやばい、南河内の端っこさん、オンヤくるくるって自分だけか、ちょっと電波不足、遅延が発生していますって出てますね。くるくる切れるかもしれません。すいません、南河内の端っこさん、大丈夫かな。自分だけか、コートコート、楽天さん、大丈夫ですか。なんでやねんねんねんさん、お茶爆10、皆さん大丈夫ですか、見えてます。ボニーチャネルさん、おい、アンドロイドからキャス配信中、こんばんは、オン https url。 カータンさん、動員、ニラオくん個人じゃ無理やね。リョンフトシ、チームペンチ下っ端テンピーさん、復活、楽天さん、出ま
ましたが、今は OK。 すみません、復活ですね。うさぎアットマーク聖一位太政大臣、聖一位将軍さん、おお、復活しましたな。南河内の端っこさん、おかえりこ鈴木その子ちが、はい、ただいま戻りましてございます。はい、右へ行けば小倉南警察署がございます。左に行くともう小倉駐屯地でございます。そうですね、あえて Wi-Fi じゃなくて LGT してあるんですけどね。まあ気を取り直して、まあ、街中走るのでそう切れることはないんじゃないかなとは思うんですけど、やっぱ時々電波が弱いようですね。はいはい。でちょっと話は戻しますけれども、まあ、先ほどちょっと福岡の救う会の会合の話をしましたが、ダイビングショップパラダイス店長さきさん、高架下だからですか。カーダンさん、まあ、そうかもしれないですね。でも電波不足はツイキャスの都合。さて、ここを左に曲がると小倉駐屯地でございます。左の塀が全部小倉駐屯地の壁です。ちょうど赤信号、警察じゃありません、駐屯地です。こちら全部自衛隊の基地になりますね。南河内の端っこさん、ボギー中佐のコックラキン大放送違う。ではでは、こちらから右に曲がりまして、英語で言うとキャンプ小倉。カータンさん、自衛隊屋さん、陸さんですか。陸地さんです。はい、真正面小倉競馬場です。って見えるかな。ちょっと高架下、高架くぐっちゃったんですけど、 JRA の明かりがちょっと見えてると思いますけど、見えます？見えないかな。真正面が城野の競馬場です。ラッテンさん、見えてます。カ、はい、ータンさん、わかりません。ちょっと映像が悪いですからね、仕方がないです、すいません。昼間来るとね、いいんですけどね。ロゴ見えます。はい、あ、ロゴは見えますか。ではここから真正面はモノレールの。アットマーク聖一位太政大臣、聖一位将軍さん、アットマークシーコロン BEIOWOLF013、 当時カックラキン太陽に吠えろの流れでしたが、こんばんはです。今日は鍵武者キャスです。アットマークイコールタグフェローさん、あ、中佐のキャスだ。さて、ここがモノレールの通りになります。カータンさん、 JRA のロゴわかった。左手の塀が小倉競馬場の敷地内になりますね。失礼します。オンプ、ラクテンさん、最近モノレールという言葉に過剰反応する私。まあちょっとね、モノレールの中で隣の人のスマホを覗き見する不審者がいますからね。おっと失礼。ねえ、だいたい隣の人のスマホ覗き見するなんてね、いけませんよね。上代
方にある東京モノレールでしたっけ。しかも盗み見してるって SNS でバラしちゃう方。水黒ごしらアットマークイコールタグフェローさん、小倉駅、カータンさん、ノブキャット、フラレ気分でロッケンロール。ちなみにちょっとまっすぐこのまま行くと小倉城に行く途中、あ、小倉駅に行く途中にあの小倉カトリック教会がございます。ちょっと寄り道してみてもいいかもしれませんね。楽天さんアットマーク C コロン CARTAN、 そういえば内田裕也さん亡くなりましたね。そうですね、あのご冥福をお祈りいたします。カータンさん日本中央競馬会。そうですね、そのはずです。カータンさんロッケンロール L。さて、ちょっとアンダーパスをくぐります。マサコンクさん、オリンピックおじさんも亡くなりました。うん。電波切れるかな？切れないでおくれ。カータンさん、アンダーパス。よかったです。さて、もうちょっと行くと三萩の交差点がありまして、まあ、そのそばにはなんか虎屋さんとかいうパン屋さんがあるんですよね。なんか話によると朝開いてなんか有名なパン屋さんらしくて、並んで皆さんが買ってって朝のうちに売り切れちゃうというパン屋さんらしいです。あ、お茶ありがとうございます。洋館じゃございません。でもトライアって書いてるパン屋さんです。なんかドーナツが美味しいらしいんですけどね。私は実は食べたことがないです。地元のくせに。地元民でも知らないことはいっぱいあります。コールタグフェローさん、食パンと塩パンでパン屋さんの質ってわかる気がする。さてさて。そうですね。ゴシラアットマークイコールタグフェローさん、アットマーク C コロン CARTAN、 トラヤの羊羹も美味しいです。トラヤの羊羹はお土産品に最適です。カータンさん、アットマークラクター335クリスピーでいいんじゃね。でもね、私沖縄行ってダンキンドーナツ食べてみたいんですよ。上モノレールが通ってますね。見えるかな？見えてます？皆さん。ちょっとモノレールの列車が
走ってるのが見えると思いますけど。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、男金ドーナツ、カータンさん、昔断金はあったんだよ。最近ミスドも行ってないんですよ、私。見えてます。ゆりかもめも結構スピードを出しますよ。うん、うん。カータンさん、ゆりかもめはタイヤだし。そうなんですね。さて、三萩の交差点を越えましたので、そろそろ左車線に入っておきますね。今夜は中佐なんですね。川崎さん、こんばんはです。あ、ニラちゃん、ありがとうございます。ちょっと今日、セイラさんが来てますので、まあ、別に意味はないんですが、そろそろちょっと寄り道いたします。月城湯中佐にアットマーク聖一位打上大臣、聖一大将軍さん、ゆりかもめは港について浜松町の駅まで歩くことないときに使いますな。犬黒星らアットマークイコールタグゼローさん、都市川崎新型新幹線さん、湘南モノレール早い。ちょっと寄り道、こちら、あの、小倉カトリック教会でございます。だからなんだってやつですけど、今日はゴミ差がないので開いてませんね。川崎新型新幹線さん、おしらさんが小倉に、犬黒星らアットマークイコールタグフェローさんは、まあ、あの、北九州では歴史のある教会ですよ、かなり。まあ、私はなかなかここには来ませんけど、どこ行っとんねんってやつですけどね。失礼いたしました。それではまた出発したいと思います。カータンさん、教会の教会。さてさて、気を取り直して小倉駅まで行ってみますね。ちなみに北九州市内にはカトリック教会が黒崎と若松と蕎麦田と小倉と門司と湯川にありますね。わざわざありがとうございます。キラキラ。どうもどうもです。カータンさん、西鉄バスを終え、西鉄バスを追っかけるんですか。川崎新型新幹線さん、上に走っているのがモノレールだったのですね。はい、そうです。川崎さん、モノレールです。うさぎアットマーク聖一位打上大臣、聖一大将軍さん、歴史があるなら昔、南蛮寺と言われてた頃からあったのですかな。カータンさん、抜いた。では、あの西鉄バスの後ろにつけましょうかね。ちょうど小倉駅行きです。砂津チャチャタウン小倉駅行きですな、これ。川崎新型新幹線さん、砂津って近いですか。近いですよ。ちょっと寄ってみましょうかね。気になって、チャチャタウン行ってみましょうか。といってもあんまり大したものはありませんけど、ショッピングモールみたいなもんですね。小さな。小倉駅が目の前です。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、いずれお店とかご一緒してみたい。ボギーチャンネルさん、おい、アンドロイドからキャス配信中、こんばんは。はい、すいません、ちょっと切れたみたいですね。URL、ボギーチャンネルさん、おい、アンドロイドからキャス配信中、こんばんは。オン HTTPS URL、 月城ゆきうさぎアットマーク聖一位打上大臣、聖一大将軍さん、キ
れましたなぁ。犬黒星らアットマークイコールボギーチャンネルさん、ボイ、アンドロイドからキャス配信中、こんばんは、オン HTTPS、URL。すいませんね、なんかまた切れたみたいで。ツイキャスがおかしいんですかね。うさぎアットマーク聖一位太政大臣、聖一大将軍さん、アスタリスク、オメガ、アスタリスク、ボキュ、カータンさん、いきなり切れますね。そうですね。さて、真正面が小倉駅なんですけども、ちょっと砂津を見たいというご意見がありましたので、砂津の方に行ってみたいと思います。真正面小倉駅ですね。まあ、ちょっとスマホの、ね、温度が上がってるせいもあるのかもしれないですね。楽天さん、まさか日が工作さんが福岡に出張中。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、岡です。いずれ中佐とおみさとかご一緒してみたいものです。そうですね、セイラさん、またなんか静岡に行くことがありましたら。砂津ってどんなところですか。砂津ってまあただの町ですけどね。まあ、チャチャタウンっていうなんかそのショッピングセンターみたいなのがあります。まあ、あの北九州市が本当は開発するつもりだったんですけどね、まあ、実はここだけの話、おっと右行きます。ここだけの話、なんかあの砂津の真下はですね、昔小倉炭鉱っていう炭鉱があったんですけども、その坑道が走ってたみたいで高い建物建てられないらしいんですよ。でしかも小倉炭鉱はなんかその旧日本軍の潜水艦かなんかの石炭かなんか産出してた極秘の炭鉱だったらしくて、炭鉱の坑道の地図とかが残されてないんだそうです。白いウサギアットマーク聖一位太政大臣、聖一大将軍さん、チャチャといえば赤ずきんチャチャ、カータンさん、チャチャタウン勝俣と書いたグループ、はい、もうすぐ砂津です。左手に見えてきます、チャチャタウンが。ちょっと観覧車が見えてくると思います。よいしょ、ちょっとちょうど止まりましたので、よいしょ、ほらちょっと観覧車見えますか。また観覧車。まあ観覧車には飽き飽きしたと思いますけど、まあこれが砂津のチャチャタウンです。あれ、そういえば福岡は雨ですかね。ちょっと小雨が降ってますね。イコールタグフェローさん、あ、見えます。昼間まではちょっと曇り空だったんですけどね、ちょっと降り始めました。また大佐が車洗ったのかな。まあそういうことにしておきましょう。で右手があの砂津のバスターミナルになります。いやいや、中佐は私は洗車してません。中佐にアットマーク聖一位太政大臣、聖一大将軍さん。でこの辺がチャチャタウンっていうところです。ではチャチャタウンと砂津も過ぎましたので、ちょっとぐるっと回って若松の方に行ってみたいと思います。この辺チャチャタウンの駐車場の入り口になります。グループじゃん。石尾とか松原とかいないの。いや、いないと思います。ではでは、
さぎアットマーク聖一位太政大臣聖一大将軍さん出なかったらマジカルプリンセスですな。さて、カータンさん、次はちょっと小倉駅北口に行ってみますね。カータンさん、東横院、東横院、犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、ちゃちゃの次は西村智美ですな。カータンさん、小倉北警察、小倉北警察署はまた別ですね。泣く子も黙る小倉北警察署ですから。アットマークガブリエコーラーより月城ゆきうさぎアットマーク聖一位太政大臣聖一大将軍さん、東横院はいいホテルですな。そうですね、まあでも北九州市もね、結構なんかいろいろ寂れてきてましてね。現職の市長さんがいまいちなので、おっと誰か来たようだ。ウサギアットマーク聖一位太政大臣聖一大将軍さん、アットマークガブリエコイヤシイネちゃんとかリーヤでは、カータンさん、チャチャ、草なぎつよしでもいい。さて、またまたちょっとアンダーパスをくぐりまして、シラアットマークイコールタグフェローさん、スマップも出てきましたな。オリくんがいた頃、カータンさん、旧防衛庁で脱いではいけません、うん、ちなみに左手に、左斜め前に見えますのがアパホテルでございます。だからなんだってやつですね。中佐にはついてけなかったか。すみません、ちょっとついていけないです。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、アットマーク C コロン CARTANA、 中佐が旧防衛省前でストリップするんですか。こらこら、人聞きの悪い。さて、小倉駅北口でございます。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、しないですね。楽天さん、ポーション、カータンさん、アットマークガブリエコイヤー、草薙剛が捕まったとこ、月城ゆきうさぎアットマーク聖一位太政大臣聖一大将軍さん、アットマークガブリエコイヤー、いやストリーキングかと。マサコングさん、アパホテルの客室には必ず古事記が置いてありますな。そうですね、ホテルに聖書と 仏教経典があるなら古事記も置けやってことで。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、アットマーク C コロン CARTANR、 記憶から抜けてた。さて、小倉駅を過ぎまして、だいぶ雨足が強くなってきましたね。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、アットマーク KONGU0305 へ、気づかなかったです。アパさんのアパ本なら見たことありますが。いや、なんかセイラさん、そうなんですよ、アパホテルはなんか武田恒義さんと協力してなんか古事記を置こうってことになったんだったっけ。なんかそんな話があったような気がしますよ。
だいぶちょっと雨が。川崎新型新幹線さん、アパホテル泊まってみたいが。そうですね。まあただまあいろいろと。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、今度聞きます。置いてなかったらクレーム入れちゃりますに、やっと目も笑う顔。カータンさん、最近アパ泊まらないから見たことない。カッカの本が昔あったけど。マサコングさん、アットマークガブリエコイア中佐の言う通りです。シラアットマークイコールタグフェローさん、アットマークシーコロン CARTAN デーモン小暮、目玉焼きさん、アパは狭くてね。まあそれがちょっとね、ありますね。カータンさん、アットマークガブリエコイアボケない W。 さて、真正面の川は紫川でございます。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、相当閣下。カータンさん、アパは大浴場がないとダメ。目玉焼きさん、大浴場がついてる施設はいいね。そうですね。そうだ、4月の学会のホテル取らにゃいかんかった。カータンさん、アットマークガブリエ今夜それも違う。まあ、あれですよ、相当も相当ご冗談がお好きでというやつで。目玉焼きさん、那覇にもアパはあるけど狭すぎ。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、新宿御苑はついてましたぞ。カータンさん、関東に来るの。あ、4月は京都です。C コロン SUNNYSIDE 那覇は狭いが大浴場がある。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、ちなみに四ツ谷の教会からも近い。はいはい。それでは小倉駅を後にしまして、目玉焼きさん、舞妓さんでもお目当てで京都どすか。はい、井筒屋でございます。目玉焼きさん、京都にフーターズはないけど。カータンさん、京都でチョイに会うの。犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、チョイさんが沖縄にいるんじゃないですか。沖縄行くなら南の楽園がいいかな。さて、井筒屋を後にしまして、アットマークシーコロン CARTAN 京都出会う前に名古屋空港出会うんじゃないですかね。まあ犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、チョイさんはあれですよね、ボギーさんとのコーヒーのお誘いを断って逃げた人ですから。新幹線さん、井筒屋。カータンさん、アットマークラプター335それチューブでしょ。ショップパラダイス店長さきさん、南の楽園の次期投手聖丸くんが最高です。楽天さん、アットマークシーコロン CARTANR そうでした。大佐とばったり出会って逃走した件。
さて、北九州市役所です。これが古い建物ですけどね。サータンさん、イラオくんに会いに行くの。イラオくん、目玉焼きさん、お城の橋下のブルーシートテントにいるので訪ねてきてください。はい。でも僕、ニラオくんには直接会ったことがないんですよね。辺野古にはよく行くけど、なぜか会ったことがない。おっと、パトカーさん。はい、間もなく幕子も黙る小倉北警察署です。右手に見えますビルが小倉北警察署です。実は要塞なんじゃないかってぐらいの建物ですけどね。会話できないから。まあそうですね。犬黒ぼしらアットマークイコールタグフェローさん、要塞、カータンさん、おまわりさん、やめてください。おまわりさん、ここに変態がいますなんて言わないでください。さて、では小倉を後にしまして、いよいよ次は戸端に向かいたいと思います。カータンさん、自分で言うな。いや、ついですね、誰かが言うと思ったので。目玉焼きさん、警察の前通るとき悪いことしてなくても緊張してしまいます。確かに。犬黒ぼしらアットマークイコールタグフェローさん、おまわりさん、犬黒ぼしらアットマークイコールタグフェローさん、いつもおつです。さて、ね、小倉の街を後にして。武山まさるさん、今晩ワン職室、タータンさん、おめぐりさん、こんばんは、こんばんはです。ケスケスケス。月白ゆきうさぎアットマーク聖一位太政大臣、聖位大将軍さん、もっと正確に変態じゃなくて M の人がいますですな。カータンさん、ケスケスケスから。あ、でもですね、まあ小倉北警察署の署員の方は対応が早いですよ。前ネットからなんか変なメールが大量に送られてきた時に相談に行ったら即対応してくれましたから。時間外でしたけど。当直隊の方でしたけどね。カータンさん、カンパ太郎でもニラオでも。アットマーク聖一位太政大臣、聖一大将軍さん。おお、それはなかなか。うん。武家山勝さん、おばくりは今どうしてますかね。どうしてるんでしょうね。楽天さん、こういう相談はやっぱり生活安全課ですかね。そうですかね。なんかサイバー課ですかね。カータンさん、出た、時代遅れのモパプリ。さてさて。じゃなくて、西安。武家山勝さん、私はマイネオ。
さて、もう少し行ったらこれかな。実はこの道ちょっと、まあ、夜なんで分かりにくいんですけどね、道の両サイドに拳の花が咲いております。拳咲くあのおかきダグニノとか言いながらはいはい、失礼いたしました。夜だから見えないですね、拳の花がよく。もうちょっと前は満開だったんですけどね。さんさん、私はメルカリ超貴重激レアの一品。目玉焼きさん、この道はお江戸に続いているんですか？ですね、江戸に続いてるというか、どこだったかな、この道じゃなくてもうちょっと左側の山側の道が昔の長崎街道の跡があります。なんか長崎に上陸した象さんを将軍様に届けるために通った象が通った道だそうですよ。竹山雅さん、なんとか相当は訳を注意キーワード。カータンさん、この道チルダはどこに行く道チルダ。はい、でここから戸畑区に入ります。チームペンチシタッパテンピーさん、まあ、ピョントさん、こんばんはです。カータンさん、ヤフオクの超貴重激レア島の連呼は要注意。そうですね、犬黒星らアットマークイコールタグフェローさん、アットマークソジマンピー。最近ですね、ファミマがしょっちゅうあちこちでオープンするんですよね。さてこの辺から住宅地ですね。犬黒星アットマークイコールタグゼローさん、ファミマのお母さん食堂とやらは普通に美味しい。月城ゆきうさぎアットマーク聖一位太政大臣聖一大将軍さん、アシカセブンイレブンは時短問題で騒いでましたな。川崎新型新幹線さん、うちの方は逆に潰れていくファミマ。受け山勝さん、焼きたてジャパンもう一度食べたい。目玉焼きさん、道沿いに風俗街はないのかな。ですね、実はさん小倉駅のそばにありますけどね。
もう間もなく若戸大橋でございます。サータンさん、サーケーサンクスとか AMPM 起こすと今じゃみんなファミマ。そうですね、なんかもう統廃合が進んじゃいましたね。イグクロモシラアットマークイコールカグゼローさん、アットマークラプター335職位アイですね。サータンさん、西鉄バスを追うのだ。西鉄バスを追っかけるの好きですね。これは若戸と千葉行きですね、この西鉄バスは。ちょっと目的地ではないので追っかけられません。塩サバさん、遅れてすみません。塩サバさん、こんばんはです。本日は影武者キャスト相なっております。イヌクロボシラアットマークイコールタグフェローさん、トコスト、トコスト、コストコ。川崎新型新幹線さん、オリオは遠いですか。カータンさん、天下の西鉄バスをなめちゃいかん。南河内の端っこさん、川崎さん、ちょっとオリオは遠いですね。ここから行くにはまだ時間がかかります。またの機会にさせてください。目玉焼きさん、この道はマリンアウト、おじさんが赤い麹豆腐ってバイトしてるかも。ゆきんちゅさん、昔の沖縄のコンビニといえばホッパー。昔の九州のコンビニといえばポプラでした。今どの辺かな。若戸大橋の手前でございます。川崎新型新幹線さん、すみません、ありがとうございます。では、若戸大橋に入りますかね。実はこの間の去年の12月までは料金取られたんですけど、今若戸大橋はただになりました。大体わかりました。カータンさん、ポプラどこ行ったんだ。ポプラも統廃合されませんでした。セブンかファミマかどっちかに。みたいですね。チームペンチしたっぱテンピーさん、カブバーグ、黒雪うさぎアットマーク、聖一位打上大臣、聖一大将軍さん、復活アスタリスク、ポートオメガアスタリスク、モキュ、南河内の端っこさん、おかえりこ、ただいまでございます。通信が途絶してる間に若戸大橋渡っちゃいました、目的地は若松でございます。あいにくの雨ですね。仕事でワックスをかけましたが、
ですね、そろそろだったかな。ここだここだ、確かここだったはず。あ、違う、カーカンさん、そろそろラブホ。ですね、裏からだと分かりにくいんですよね。よいしょ、若松の真正面に見えてるのも虎屋さんといって、なんか回転焼きが美味しいお店らしいです。このね、看板見えるかどうかわかんないんですけど、虎屋って書いてあるんです、ひらがなで。洋館屋さんではありません。さて、はい、ルートインが若松にはございます。さて、出血大サービスというわけではありませんが、よいしょ、ここかな、空いてるかな。やった、空いてた。塩沢さん、はい、心霊スポットですか。いえいえ、今ならニラオくん、こちら到着いたしました、若松カトリック教会です。よいしょ、真正面の建物が聖堂になります。ユキンチュさん、中華のキャスの時って雨が多くない。いや、気のせいですよ。カーカンさん、教会会、イズクロゴシラアットマークイコールタグフェローさん、でかい。ちょっと止まって、カメラを動かします。カーカンさん、アットマーク CHIMU アンダーバー DONDON。はい、真正面、魚とパンが見えますけどね。川崎新型新幹線さん、ユキンチュさん、どうかも、イズクロゴシラアットマークイコールタグフェローさん、アットマーク CHIMU アンダーバー DONDON1 号、水のトンネルくぐるみたいで幸せになりました。ユキンチュさん、アットマーク C コロン CARTAN ですよね。ちなみにこの若松教会は私が昔通ったことのある幼稚園でもあります。アットマーク D 君、やっぱり。ユキンチュさん、アットマークガブリエコイア。別に今日は北九州の教会周りをしてるわけじゃないんですけどね、せっかくだから教会に寄ってみたというだけです。それでは今度は新しくできたアットマークイコールタグフェローさん、あ、やっぱり運転やりましたな。中佐のドラキャスのアメリツ以外と多いような。そうですかね、この間は雨じゃなかったですよ。おや、パトカーがいる。なんかあったかな。ちょっと傾いてるので直します。塩沢さん、中佐は若松出身だったんですか。小倉南区かと思ってました。私の出身は戸端です。コンティニューコイン、鉄さん、お茶バク10、はいはい、またカータンさん、おまわりさん呼ばないでくださいよ。コーラアメさん、コンティニューコイン、コーラアメさん、ニラありがとうございます。
チャンネルさん、おい、アンドロイドからキャス配信中、こんばんは、オン HTTPS。すいませんね、なんかよく切れるみたいで。おい、チャンネルさん、おい、アンドロイドからキャス配信中、こんばんは、オン HTTPS、URL。南河内の端っこさん、おかえりこ、カータンさん、そこの超高級車、激レアに泊まりなさい。激レアって。犬黒ゴシラ、アットマーク、イコールタグフェローさん、アットマーク、C、コロン、CARTAN、雨に包まれる。だいぶ母さん、1万人の集会は1万人も集められるんですかね、本当に。カータンさん、動員は犬黒ゴシラ、アットマーク、イコールタグフェローさん、多分東京ドームでやるのでは。そういえば、あのセイラさん、東京ドームといえば今年の11月でしたっけ、あの教皇様来られますがな、確か。まだ日程は公開されてませんけど。カータンさん、イジバババッカの自称1万人集会、犬黒ゴシラ、アットマークイコールタグフェローさん、行きたい行きたい。南河内の端っこさん、韓国の対局機でもでもない限りそんな人数は無理。 WW免許証、復帰してますかね。すいません、電波状況が悪かったみたいで。復旧してますか、皆さん。どうかな、返事がないですね。ゴシラ、アットマーク、イコールタグフェローさん、岡です。キャプテンさん、警察車両が来たらタイミングよく切れた。武家山勝さん、大丈夫だ。カータンさん、職質中、リョンフトシ、チームペンチ下っ端テンピーさん、はい、問題ないです。川崎新型新幹線さん、パトカーが前通った瞬間に切れちゃいましたね。瞬間に切れた。キャプテンさん、おかえりこ、南河内の端っこさん、スマホの温度が上がってるせいかもしれませんね。では若松に別れを告げまして、今度はトンネルを取ってみたいと思います。イコールタグフェローさん、山谷恵里子、ダイビングショップパラダイス店長さきさん、大丈夫ですよ。パトが来たら開いてくださいね。カータンさん、冷やすのだ。そうですね、ラプテンさん、まあ、300メートルですから。浜町3丁目を右方向。そうですね、まあ、ちょっと、トンネルくぐって適当なところで止めて、今日のドラキャスは終わりにしたいと存じます。はい、目の前が若戸トンネルの入り口です。まもなく浜町3丁目を
右方向です。その先、目的地周辺です。ちなみにここの右手に行くと、日本のなんか、鉄塔を作ってるなんか会社があります。エボギーさんは、エボギーさんは本日ちょっとピピキピなご事情で、あの急遽あの代打ということになりまして、まあ業務連絡は後ほどいたします。トンネル内で電波が切れないことを祈っててください。前もこのトンネル100円取られたんですけどね。犬黒ごしらアットマークイコールタグフェローさん、そういや選挙近い。そうですね、沖縄選挙近いですし、こっちの北九州も選挙が近いですよ。南川市の端っこさん、全国地方選挙、カータンさん、はっきり言いなよ、丹波太郎捜索に行ったと。ゆきんちゅ、たん、のっぴきならない、ぴっぴきぴー。楽天さん、皆様、ボギーチャンネルの YouTube アーカイブの応援をぜひ、よろしくお願いします。南川地の端っこさん、選挙は、電波系状況が大丈夫かな。繋がってますか、皆さん。 YouTube チャンネル、Twitter もやってますよ。はい、そういうことです。もうそろそろ適当な駐車場に入って切りたいと思います。新幹線さん、繋がってますよ。タータンさん、政令市は7分の4みたいですね。犬黒ごしらアットマークイコールタグフェローさん、中佐を大事に。南川地の端っこさん、またまた大阪自民が共産党が大阪ではそういう空中戦になってます。 WW に戻ってまいりました。カータンさん、トンネル抜けたら降下。さてさて、戸畑区に戻ってまいりまして、埼玉警備隊ラインバッカーさん、こんばんは。簡単譜、あ、ラインバッカーさん、こんばんはです。さて、そろそろ良い時間ですので終了したいと存じますが、適当にちょっと駐車場に停まりたいですね。イコールタグゼローさん、アットマーク C コロン CARTAN、 トンネルを抜けたらそこは高架下であった。さて、カータンさん、ボギーチャンネルのアーカイブ YouTube チャンネルはチャンネルボーギーで検索。星さん、フラッカー、南河内の端っこさん、はい、中澤でした。星さん、フラッカー、
ちょっとセブンイレブンに到着いたしました。まあ、皆様本日のドライブキャスいかがだったでしょうか。ボギー大佐の代打ということでちょっと急遽ドラキャスさせていただきました。まあ、また機会がありましたらドライブキャスやりたいと思います。で、明日はまた大佐が戻ってこられると思いますので、大佐の放送にご期待ください。で、昨日の過去放送に関しましてはこの後アップされます。ラプテンさん拍手、コシさんご苦労様でした。ボギーチャンネルさん、すいません勝手に切れちゃいましたね。こんばんは、オン HTTP。 まだまだちょっと、もうちょっとだけ続きます。昨日の放送分はこれからアップいたします。で、それと過去放送分が見たいという方がおられましたら、YouTube でチャンネルボギーで検索していただけましたら、大丈夫です、見ることが可能でございます。また URL は追って貼らさせていただきます。新幹線さん、セブンの Wi-Fi が邪魔したかな。そういうことで、セブンの Wi-Fi、Wi-Fi 切ってるんで Wi-Fi が邪魔したとは思えないんですけどね。はい、そういうわけで皆様長々とお付き合いありがとうございました。というわけで、ご苦労様でしたということでお別れしたいと存じます。明日は会社が戻ってくると思いますのでよろしくお願いいたします。それでは失礼いたします。サータンさん拍手、犬黒ごしらアットマークイコールタグフェローさんおつでした。拍手、お疲れ様でした。月城雪うさぎアットマーク